5から、8まで、で今回10です。あとはパラサイトイブの1と2、あとはバンサーさんとか、その辺のまあデザイン関係、セブン以降はキャラクターデザインがメイン。まあ例えばその世界観を今回はかなり重要視してて、その生活してる中でこういろんな種族がいたり、種族ごとで言語やその文字が個別にあったりとか、あとその民族ごとでその決まった服があったりとか、結構そういう世界にこだわった作りになっているとか特徴的です。PS ならこれもまだ許容範囲かなって思えたことも、PS2 だともっとこう細かいところまでいじれちゃうんで、もっとここをこう直してもっと近づけようと言語に、そういうことでかなり時間がかかりました。例えば10で言うと、そのローポリのキャラっていうのと、あとハイポリのキャラっていうのと、あとムービー用のハイレゾキャラっていうの、その3バージョンがあるんですね。どうしてもその複数キャラクターを出したい時っていうのはローポリのキャラを使用するとなってしまうんです。で、できることならそれは全てハイポリのキャラでいきたいところなんで、それがやっぱり実現化できればいいなと、よりこうキャラに共感できるような感じになってるので、そのやっぱりボイスが入ったことっていうのはかなり今回大きい要素かなと思います。もう500人を超えたスタッフロールになってるん でそれだけ要は個々の才能で、個々の才能がそんだけの束になって作ってるものなので、かなりやっぱりすごいもの